まことに小さな花が開花期を迎えようとしている。そこから梅林は見えるか。片山の芋餅は買えるか。皆さんこんにちは、メタボのおっさんです。お待たせいたしました。今日は本場和歌山の梅を見にみなべまで行ってきました。大阪市内から阪神高速と阪和自動車道で2時間ちょっとで行けるみなべの梅林。今回はその梅林の様子と開園期間中だけ買うことができる芋餅をご紹介したいと思います。そしてこの芋餅がもう超絶うまい。もうね、花も団子も楽しめるテーマパークですよ。二者択一ではなくて両方楽しめるなんて幸せっすよね。インター降りて右に曲がって、すぐ今車この出てきたところを右に曲がって、しばらく走ると丁字路に突き当たりますので、これを左に曲がると梅林の看板が見えてきます。大阪を8時半に出てみなべに着いたのが10時半ぐらい。駐車場の近くまでやってくると、なんと駐車場に入ることができませんでした。とりあえずしばらく走ってみると、右に駐車場という看板が見えたので、そこを曲がります。この先のグランドが駐車場になっています。コロナ後もうなんかすっかりこういうところ混んでんのか空いてんのかわからなくなりましたが、まあこんなもんなんかな。そんなに並ぶことなく駐車場に入れました。駐車料金は500円でした。車を止めて梅林の方に向かいます。私が止めた駐車場から近い方の駐車場梅林の入り口までだいたい5分ぐらい歩きました。駐車場と梅林の入り口にはお土産屋さんが並んでいるという最強の布陣です。また梅林の中には農家さんが販売するお店もあったりで、花以外も楽しむことができます。そしてこのみなべ梅林は漢字なんですよ。このようにみなべ町もみなべインターもひらがななんで、なんか違和感を感じたんですけど、これはおそらく平成16年2004年にみなべ町とみなべ川村が合併してひらがなのみなべの町みなべ町になったので、それ以前にあったみなべ梅林は漢字のままだと思います。 JR のあのみなべ駅も漢字なんですよ。だから多分合併後にできたものはひらがなで、合併前にできたものは漢字なんだと思います。でも JR なんてひらがなに変えればいいのにね。前回私がこのみなべの梅林に来たのがおそらく12年から15年前やと思うんですけど、昔のデジカメデータ記憶してたハードディスクが壊れて、2008年ぐらいから前の画像ってあんま残ってないんですよね。でもまあ久々にみなべ梅林来たけど、なんか雰囲気的には十何年経ってもそんなに変わらない、なんかむしろ懐かしい感じがしました。このオカポンは、岡田農園さんのデコポンというらしいですが、デコポンと白縫いってもともと同じ品種なんですよ。で白縫いの中で糖度何度以上だけがデコポンって読んでいいですよっていう風に決められているので、このオカポンは、まあ、白縫いをベースに岡田農園さんが作っているので、まあ、独自の名前なんでオカポンは構わないんですけれども、デコポンとして売るには糖度設定があるよっていう話でした。その規定を超えてるのか超えてないのか分かんないんですけど、でもねおばちゃんがむっちゃ勧めはるので1個買ってみました。このオカポンが甘いかどうかまた
後日の楽しみに取っておきます。そしてこのカーブを曲がったところに梅津の焼き鳥屋さんがあるんですが、まあ梅の産地だから梅津を使った料理売ってるっていうのは分かるんですが、この梅津焼き鳥と梅津唐揚げ両方食べたんですけど、お肉が柔らかいというか美味しかったですね。これ1本100円、値段も高ないしナイスでした。なんか私だけかもしれませんけど、梅津って聞くとあの誠ちゃんの作者ね、梅津和夫さん思い出してしまいますけど、あの方和歌山県出身やから、もうあの梅津焼き鳥とか梅津唐揚げをもう誠ちゃん焼き鳥とか誠ちゃん唐揚げとかして売り出したらどうやろ、あかんやろか。まあ若い人そんなん知らんし、まあボツやな。焼き鳥を一本凍って歩きながら食べてるところです。そして正面に芋もち本舗片山と書いてあるお店がありますが、これが冒頭でお伝えした芋もち屋さんです。そしてむっちゃ並んでる。これでね、30人ぐらいは並んでたかな。なんて？しかし恐るることなかれ、公式のインスタグラムに書いてありますが、電話かインスタの DM で翌日以降の予約ができます。あの後ろに並んでるやつがそうです。事前に行く日決まってる方は予約しておく方がええかもしれません。列がむっちゃ長い時ありますからね。この他にもいろんなお店が出店されています。そしてみなべの梅林なんですけれども、中腹までは無料なんですけれども、ここから先は料金所があって入場料がいります。大人300円、小学生100円払ってこのゲートをくぐります。入場料をケチってか、または坂歩くのしんどいか、引き返していかはる人も若干いらっしゃいました。もったいない。それちょっと間に合えへんやろな。そして公式サイトに載ってるマップなんですが、先ほどの入場門から先、赤の破線に従って歩いていくと展望台やらイベント会場やらがあります。週末には猿回しとか餅投げなんかもあるみたいなんですが、餅投げの時間が確か14時とか書いてあって、参加したかったんですけどね、他に行くところがあったんで、午前中に梅林を後にしました。何こうたん？梅干し？梅干だよ。ゼリーみたいな。酔い止めとかそんなのよろしいですか？へー、梅札か、はいはいはい、はい、ありがとうございます。梅札初めて見ましたが美味しかったです。1個150円、もっと買っときゃよかったな。そして展望台があって、そのすぐ近くにメイン会場の梅林公園があります。これが展望台からの景色です。梅林公園には屋台があったり、農家さんの倉庫がお店になってて、おにぎりとか豚汁が食えるお店、おでんもありましたね、あったりして、ここでね、あのご飯食べることもできます。梅林公園からの眺めです。梅は桜に比べるとなんて野暮なこと言わず、出歩く機会をいただいたので感謝しなあきまへん。あそこは催し物をするステージのようです。このように屋台も数軒出店されています。この日は肌寒く風が強かったので、温まる豚汁を購入しました。もちろん芋もちと一緒にいただきます。
芋餅は冷めても固くならなくて、ずっとわらび餅の食感がするアベカみたいなむちゃむちゃうまいんです。他には猿回しもやってました。教えたんですよ。梅林公園を後にして奥へ続く道を歩いていきます。なんかこの富士カラーが懐かしいよな。昔観光地行ったら絶対富士カラーと桜カラーがあったもんな。なあ、なんでやろ。そして冒頭にも出てきましたが、児玉源太郎ポイントね、坂の上の雲のそこから旅順港が見えるかって思わず叫びたくなるポイントです。そしてさらに歩くと分岐点がやってきます。左行くと A コース、なだらかな坂なんですが距離があり、 B コースは急斜面ですが距離が短くなっています。我々は B コースを通って戻りましたが、結論から言うと B コースは健脚な方以外はやめた方がいいです。馬車ダメみたいなアイコンありますが、杖とか足元おぼつかない方も通らない方がいいです。下がコンクリートでも勾配がきつかったり、土の道でもこのように周りがタイヤで、これ結構ね見た目より坂急なんですよ。なので A を行く方をおすすめしますが、 A がまた距離が長く、そして、下の道まで降りてしまうので、芋餅とかもう一回寄りたいなと思う方は引き返すという手もあると思います。 B コースは、料金所のちょっと下、芋餅のちょっと上ぐらいに出てくるので、ここから先は元来た道を降りることができます。大根が美味しいのよ。行きしに欲しいもんチェックしといて、帰りしに買うことができるのが B コースです。買うてみる。お酒も試飲できます。珍しいタイプの梅酒なんですけど、ちょっと濁り酒で、梅の果肉が中に溶け込んでます。今のお客様もご試飲されて買って帰りました。どうぞ。いろいろ散財して、駐車場に戻りますが、まだ下にはお土産物屋さん、見返り屋さんがあります。結局ここでもさらに購入してしまいました。いかがだったでしょうか。和歌山県日高郡みなべ町にあるみなべ梅林と、その梅林の開園期間中しか売っていない芋餅をご紹介いたしました。1年でわずか2ヶ月弱しか手に入らない、しかもむちゃくちゃ美味しいお餅です。我が家みたいに花より団子ではなくて、花も団子もみたいな欲張りな方にはおすすめのみなべ梅林、ぜひ一度お越しください。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録、いいねボタン、コメント等お待ちしております。それでは皆さん、また See you。